はい、どうも皆さんこんにちは、レッドです。11月20日月曜日から、ディアブロスイベント開催中ですね。というわけでね、久々にディアブロスアッシュの狩猟チャンスやってきたんですが、このディアブロスアッシュね、とにかく強いんでね。はい、今回はね、タイトルにもある通り、超安全に狩猟する方法、解説していきたいと思います。いや、本当にね、ディアブロスアッシュね、超強いんでね。注意するポイントがいくつもあるんですけど、はい、まずはね、装備についてですね。はい、そして、基本的な立ち回りですね。この2点を解説した上で、動画の後半でね、超安全に狩猟する方法というのをね、ご紹介したいと思います。また、基本的な立ち回りと一緒にね、ディアブロスアッシュの各攻撃モーションの解説もね、していきたいと思います。では、最初に装備紹介ですね。まずはじめにですね、超安全に狩猟するためのポイント一つ目。はい。武器種は弓になります。ディアブロスアッシュね、移動が多くて、かつ攻撃の範囲もかなり広いモンスターなので、基本的にはね、ガンナーで行くのがおすすめです。ただ、ライトボーガンに関しては、弓と比べるとやや硬直時間が長いというのと、あとはね、この後解説するスキル構成の関係で今回は選びませんでした。はい、というわけでね、弓の装備がこちらになります。氷属性のグレイスアローですね。で、今回はね、グレード5になってます。スキル構成についてなんですけど、はい、ここで超安全に狩猟するためのポイント2つ目です。回避距離アップと集中ですね。はい、これをね、両方ともレベル2に上げています。まず回避距離アップについては、地中強襲とかホーミング突進のような強攻撃をね、チャージステップ1回だけで楽に避けられるようにするためにつけてます。そして集中については、ハンター側の隙を小さくして、狩猟全体として被弾のリスクを最小限にするためにつけております。で、回避距離アップのレベル2はね、カガチアーム、集中レベル2はジュラグリーブで、どちらもね、1部位だけでつけられるんですけど、ライトボーガンの場合はですね、この2つをつけてしまうと、装填速度や反動軽減を削る必要が出てきてしまうので、やはりね、武器種としては弓が最適かなと思います。はい、そして、超安全に狩猟するためのポイント、3つ目です。火力を上げるために、攻撃系スキルを優先的に装備します。火力を上げることで、部位破壊やひるみが起こりやすくなって、相手の硬直時間が増えますし、かつね、自分が攻撃しに行く回数もね、少なくて済むので、心に余裕を持って狩猟することができます。ということで、まずですね、ギエナヘルムとギエナコイルで、氷属性強化レベル3、そして、レウスヘルムで弱得レベル2をつけてます。で、今回はね、見切りはつけてないので、弱点部位への回心率が 25% になるんですけど、武器のグレードがね、もっと高い場合は、属性強化を外して見切りとかに変えるのがおすすめになります。ちなみにですね、この火力の話で言うと、武器についてもね、十分すぎるぐらいグレードを上げるのがおすすめになります。ディアブロスアッシュね、とにかく強くて、かつ HP もね、原種より高いですからね。ただ、この動画では、グレード5あれば十分なので、まあ、今回はこういった装備になっています。はい、それではね、ディアブロスアッシュ実際に狩猟しながら、基本的な立ち回りの解説をね、していきたいと思います。で、先にね、もうポイントをまとめてしまうんですが、はい、この装備だったら、すべての攻撃を1回のチャージステップだけで回避することができるので、あとはね、属性強化と弱得を活用して、弱点の翼狙いで素早く狩猟すると、まあそういう立ち回りになります。で、ほとんどの攻撃はね、予備動作がゆっくりで分かりやすいので、1回のチャージステップでね、余裕を持って回避することができます。はい、というわけでね、今回は星5のディアブロスアッシュ行くんですけど、立ち回りに関してはね、星の数関係なく全く同じになります。はい、というわけでね、基本の立ち回りでいきたいと思います。最初はね、攻撃してこないので、普通に最大ためで射撃ですね。はい、横にチャージステップして確実に翼に当てます。はい、で、ホーミング突進ですね。はい、これは溜めてる間に早めに回避と。で、回避のタイミングはね、後で詳しく説明します。できました。はい、地中強襲です。で、これは完全に地中に潜ったらすぐに回避ですね。で、回避距離アップが効いてるので、かなり安全に回避できます。で、背後にいると尻尾フリフリ使ってくるので、後ろに回避と。で、普通の突進は原種と同じなので、いつも通り横に回避で OK です。で、方向なんですけど、これはね、モーションがゆっくりでかつ長いので、回避が少し難しいですね。で、食らっても特に問題はないんですけど、まあ、攻撃できる時間が減ってしまうので、まあ、火力を上げるに越したことはないと思います。はい、で、これは休憩モーションなので大チャンスです。はい、チャージステップからの確実に翼に当てて、はい、狩猟完了ですね。で、今回はね、飛び上がりの地中強襲をやってこなかったんですけど、はい、この技についてもね、1回のチャージステップで避けられるので、特に心配する必要はありません。
はい、ではここからはね、ディアブロス亜種の各攻撃モーションと、あとはチャージステップでの回避方法についてね、詳しく見ていこうと思います。で、攻撃モーションは、まあ、今回の狩猟で使ってきた順に説明していこうと思うんですけど、はい、まずはこちらのフォーミング突進ですね。まず、バトル開始直後は5秒くらいじっとしてるんですけど、その後に使ってくることがよくあります。まず、モーションについてなんですけど、最初にね、いわゆる陸上のクラウチングポーズをとって、左右どちらかの足で2回助走をつけます。この地面を引っかくようなモーションですね。で、2回目に足を地面につけてから、一呼吸置いて正面にものすごい勢いで突進してきます。モンハンワールドの時はこの攻撃のフォーミング性能がすごくて、走り出した後もねカーブしながら近づいてきたので、まあフォーミング突進と呼んでるんですけど、まあモンハンナウではねほぼ直線的にしか進まないので、まあ避けやすくなってるかなと思いますね。で、回避方法としてはこのクラウチングのモーション中ですね、はい、この間に横にチャージステップをすれば OK になります。で、1回だけで突進の範囲外まで行くことが可能です。で、この動画ではね、ため段階を上げるために結構ギリギリまで待ってるんですけど、まあ、正直あまりおすすめはしないですね。はい、超安全ではなくなってしまうので。またジャスト回避についてもタイミングが結構難しいので、まあ、こちらもねあまりおすすめはしません。とにかくね、早めにチャージステップをして落ち着いて翼を狙い撃ちしましょう。では次に地中強襲ですね。今回はね、原種と同じ普通の地中強襲になってるんですけど、亜種専用のモーションだと正面に飛び上がって、さらに着地と同時に角で攻撃してきます。さらにその直後にね、普通の地中強襲に派生するので、めちゃめちゃ凶悪な技になってますね。ただ避け方としてはどちらも全く同じで、ディアブロス亜種が完全に潜った直後ですね、はい、ここで横にチャージステップしてください。で、この動画だとため段階を上げるためにね、少し遅めに回避をしてるんですけど、まあ、ベストはもう少し前ですね。はい、この瞬間です。で、ディアブロ亜種がね接近し始めると、地面から岩が飛び出すんで、これで今いる位置がわかるんですけど、これが足元まで来た後だともう間に合わないので、正直ねここは結構タイミングがシビアになります。特にね、至近距離でこの技を使われてしまうと、潜る時に風圧が来る関係もあるので、やっぱりどうにもならなくなってしまう場合もあるんですよね。まあ、なので安全に狩猟するためには大前提として常にディアブロス亜種から距離を取って戦う必要があります。で、この常に距離を取って戦うという話なんですけど、これね、超安全かつ簡単な操作でね狩猟する方法というのがあるので、こちらね、動画の後半でご紹介したいと思います。はい、で、次にね、尻尾フリフリなんですけど、これはかなり横の範囲がね、広くなってますね。で、基本的に、突進の後に使ってくるので、はい、ハンターの立ち位置としてはこのぐらいの位置になるんですけど、まあ、この場合はね、右にチャージステップで安全に避けることができます。ただ、この動画ではね、ちょっと翼を狙いやすくするために、あえてね、後ろにジャスト回避をしてますね。また、今回は使ってこなかったんですけど、亜空間タックルという技も存在していて、こちらはね、尻尾にも判定があるので、かなり範囲の広い攻撃になってます。で、これが来た時にね、後ろに回避してしまうと、場合によってはね、尻尾に当たって少し食らってしまうので、まあ、被弾を完全になくしたい場合はですね、動画の最後で紹介する超安全狩猟の立ち回りをね、ぜひとも参考にしてください。はい、で、次はね、普通の突進ですね。はい、これは原種と全く同じなので、はい、モーションが見え次第、横にチャージステップで OK です。で、最後にこちらの方向になるんですけど、はい、ディアブロスはね、方向が結構大きいので、非常に避けづらいですね。まあ、ダメージは受けないんですけど、タイムロスになってしまうので、方向が来た場合は、スペシャルスキルを使うのがおすすめになります。もうね、5秒ぐらいタイムロスをしてしまうので、まあ、それをなくして、かつね、動きが止まってるので、確実にダメージを稼ぐことができます。ただね、竜の一種はね、貫通矢になるので、翼よりかはむしろ胴体の中心あたりを狙った方がいいかなと思います。ただ、ここで少し注意点なんですが、このスペシャルスキルをね、地中強襲の時に使うのはあまりおすすめしません。飛び上がる方の地中強襲が来た場合ですね、当てるのが非常に難しいですし、さらにね、直後にもう一度普通の地中強襲に派生するので、硬直時間中に下ってしまう可能性が非常に高いです。なので、スペシャルスキルは、もう方向の時用に取っておくのがおすすめになります。はい、というわけでね、ディアブロス亜種の立ち回りとモーション解説、ここまでやってきました。地中強襲に関してはね、回避のタイミングが少しシビアになるんですけど、とにかくね、完全に潜った直後、はい、このタイミングをね、しっかり押さえていただければいいかなと思います。またね、今回の装備だと、すべての技をね、チャージステップ1回で安全に避けられるので、まあ、本当にね、立ち回りとしては、
まず貯めて、で攻撃が来たらチャージステップからの射撃でまた貯めてと、この繰り返しになるので簡単かつ安全に狩猟することができます。はい、それではね、ここまで解説してきた装備と、あとは基本の立ち回りですね。はい。ここを踏まえた上で、タイトルにもある超安全に狩猟する方法、ここでご紹介したいと思います。で、やることは非常に簡単になります。で、こちらね、映像はディアブロスの原種になるんですけど、亜種でも全く同じ立ち回りになります。はい、ということでね、本当にね、やることは非常に簡単で、はい、射撃が終わったら必ず後ろに一回ロールしてください。で、まずね、狩猟が始まったら、はい、最初後ろに一回ロールして、はい、溜め返しと。はい、そしてチャージステップで避けて射撃。で、また後ろに一回ロールして、で、また溜め始めると。はい。これを繰り返すことで常に安全な距離を確保できます。なので地中強襲やね、悪空間タックルなどの至近距離で発動すると避けづらい技についても確実に回避することができますし、さらにね、離れている分相手の動きを冷静に見極めることもできるので超おすすめになります。はい、というわけでね、これがね、今回本当にご紹介したかった超安全狩猟の立ち回りになります。で、これ本当にね、やってることはすごい単純なんですけど、この単純な動きをするかしないかだけでもかなりね、安全性はね、変わってくると思いますね。やっぱり地中強襲とか、あとは尻尾フリフリとかね、至近距離だと風圧を食らってしまう技とかね、であとは悪空間タックルで尻尾が伸びてきて当たっちゃったりとかね、そういうのもあるんで、毎回後ろにロールして距離を取っておくことによって、まあ、この辺ね、全て食らわなくなります。で、さらに地中強襲でね、こっちに接近してくる距離が長くなるんで、安全にね、回避できる時間も長くなるわけですよね。さらに離れることで弱点の翼もね、狙いやすくなりますからね。これ至近距離で翼を狙おうとすると真上を向かないといけなかったり、あとはね、胴体に当たっちゃったみたいな、そういうことも結構あるので、ダメージ効率もね、ほとんど下がらないかなと思いますね。はい、というわけでね、話としては簡単なんですけど、とにかくね、安全に、そして効率もよくね、狩ることができるので、またディアブロスアッシュはね、普段戦えない相手でね、慣れていないというのもあると思うんでね、まあ、今回ご紹介した超安全狩猟のね、装備と立ち回り、ぜひ参考にしてください。ただね、僕もまだね、星6以上をね、戦っていないので、まあ、週末また大量発生が来るということでね、またその辺で、まあ、いろんな装備試して、もっといいのがね、出てきたら、またご紹介しようかなと思います。で、またね、弓に限らずね、ディアブロスアッシュ用の装備でね、こういうのがめっちゃいいよっていうのがあったら、ぜひコメント欄で教えてください。はい、それでは今回はここまでになります。ご視聴誠にありがとうございました。この動画が気に入った方はぜひとも高評価とシェアをよろしくお願いします。そして、モンハンナウのイベント解説や攻略動画などね、今後もどんどんアップしていこうと思うので、最新動画を見逃さないために、今この瞬間、チャンネル登録も忘れずによろしくお願いします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。